で、これはさ、まあ、ちょっとこれはわかんないけどね、俺的には。一応、情報を取ってきたのよ。アンブレラとアイリスと、逆戦をやるらしいんだよ。ほうほうほう。で、一応、そっか、じゃあ、譲るから頑張ってってだけで言って、いいね。で、一人が遊園地行って、逆戦の情報を取って、オッケー。そっからベイトに使って、うちが飛行場をやるの、ありかありありあり。ありかな？ありだよ。確かそれはね、ありだったはって書いず。てあった。あれ？ありらしいぜ。ありだったはずだお茶よ。いいか？なんいいか、じゃん、S。すいません。大丈夫なんか心配でして。大丈夫よ。よっしゃ。行きましょうじゃパパッと成功させちゃおうん。成功ぜ。させたい、今日、これ。行こうな、行こうな、頑張ろう。嘘だった、ごめん。ナリエルがちょっと見に行ける？客船。客船オッケー、分かった、見で、に行遊く園地かでらね。ね。で、どうだろう、何人行くんだろう。飛行場さ、まあ、メイトに使うんだったらさ、もう全員中入って全員取っちゃうのがありじゃね？もう一斉に通るのマジでありだよ。心なき殲滅し終わったら俺がもう後ろにあっちピッもミッションて。は受けてるからさ、早めに準備しよう、みんな。だね。了解。もう俺、あれか、もういカバけンる。取ったらいけるかな。作オッ戦、ケーっす。カバンとグレー、グレー1個。見てくるな。よし。頑張りましょう。なんで頑張死んりでまんしの？豆ヘリで事故りました。いけてれー。早く準備してめちゃみんくちゃな。むずいかはい、な。します。もういけます。開けてください。いけます。カバンはみんな持った方がいいか。中に入る人やね。まあ、俺いはや、絶全員。対。全員了解です。全員入って全員取って全員逃げる。あ、いいっ OK。すね。C4 とか、まあ、C4 じゃな完くていい璧。や。見グレた。とかで、破じれ開けは俺が持っを。てくるわ。ナイスナイス。あ、一応俺もグレいるか。俺の場合、あ、待って、歪4み人用4。ヘリってインパウンドされてんだっけ？4人用ヘリは客船で使ったんでインパウンドされてます。そうか。どうしよう。4人用ヘリないから。まあ、スパロー。各々スパロー用意する。ちか、運転いい？じゃあ。え？わ かった。俺よりいいやろ。任せろ。お前がミスったら、二人死ぬけど、全然。やだやだ、なんでプレッシャーかけんの？いややいや、ば。全然大丈夫だよ。気にしないで。いや、大丈夫だよってこと言いたかった、今。みんな各々ヘリで行く感じ？まあ、一人一、一応でもスパローはあるので勝てます。待て。まずい。一人一台ヘリか。まずいぞ、それは。みんな乗れる？俺。おい、私のヘリどうしてくれんだよ。いや、大丈夫だ。ちょっと行こう。シュカ来て。そしたら、6人だっけ、今。そうナですね、リエ俺ルで。は遊園地にいるから5人やね。5人。そしたら、スパロー2機と豆ヘリ1機5人か、か、そん俺、なこっ感じち。で。6じゃないですか。か、オッケーオッケー。これ、どっから行くと早いっじけ？あそこ。ゃあ、ヘリ3台か。そうだね。こっちの方がいいと思う。俺も一応持ってるけど。ああ、オッケー。シースパだっけ？ 大丈夫かな？私、豆ヘリ以外着地練習してないんやけど。いや、豆ヘリよ今り、回、全員回収っていう認圧識ですか？倒的に、そう。楽ちん。ワンチャン、あれより今どこ？遊園地におるよ。いいか、C 始か。まってない、まだ。豆ヘリより圧倒的に楽ちんだ、大丈夫。分かった。ああ。あれ？そっちじゃないね。ピンポンピンポンピンポン。ピンポン。大丈夫だぞ。今回、撤退は全員ヘリっすか？全然、始まる前に2人爆発で死んだりしたら、ボスに失望されるだけだから大丈夫。失敗させたいもん。全今回然。撤退、そうだそうだね、よ。全ヘリ。実駐者のヘルワンは、武普通器ちのょうだい。捨てる武器、遭難者で近づちきょっます。と待って。あれ？で、武器。待って、レギオンスクエア、なんだこれ。まあ、いいか。現状スパロー3ですかね、出せるの。俺出してシーカと一緒に行くわ。で、白石さんが、俺今隣空いてるよ。頼んだで。ちょっと刺してピン。OK。ボスの隣ですか？俺かボスの俺乗ったらいいよ。じゃあ合計スパロー2台か。
え、ピン刺してるこれ。ちょっと待ってね。パロ3かな。あの、集合場所、集合場所どこにします？ヘリで向かってます。おー、18000。18000。了解。了解。18000刺すから待ってね。シースパー、警察ヘリから逃げ切れるかちょっと危ういから気をつけて。じゃあシースパー1、スパロー2で逃げるときはそれぞれのどっかの助手席、僕はじゃあ白井さんのとこに乗りますね。オッケー。まあ臨機応変になんかそこは、はい、そこら辺はなんか空気を見ます。オッケー。どう運転むずい？なんかちょっと違うかも感覚。これ運転した方がいいか。そう、この真下らへん18000って言った。マジで自信なかったら俺運転するわ。全く同時じゃなくて、もう現場ちょっと向かい到着しだしたぐらいやりたいですね、これ。あ、あそこだ、あそこだ、みんなあそこ止めてる。いけるか。いいよ。いい、危ない、危ない。うるさい、うるさい。下がるんだよ、違う、知ってる？下がるんだよ。うんうん、知ってる、知ってる。なんで、危ない。これ全員巻き込んだら爆発するよ。ええ、なに？大丈夫？うん。おお。おお、ナイス。はい。どう、豆よりむずくない？いや、もうどっちもどっちかな。どっちもどっちか。危ない危ない。俺運転する？まあケースバイケースでいこう。うん、じゃあ任した。いやいや、どっちかね。今回さ、俺が一人でさ、うんうん、メイン倉庫の屋上早めに取って、前の心なきに俺が全部倒すからさ、うん、ヘロは正面から入りますね。はい、準備でき次第教えてください。もらって、うんうん、はい、アラのを倒してほしい、ね、の客船の様子。前は俺を倒すからメインスポでさに人に降りて。ああ、いや、ちょっと裏側がちょっと心配やん、そうなると。裏側？裏側っていうのは、後期の左側。ああ、はいはいはい。まあ一応俺が屋上に降りて倒せるやつは多分頑張って倒すからさ、ここのだけにヘリを取れたらやばいじゃん。1組10023とかあたりからやる。じゃあどこ10023 23、うん、飛行機の左側でしょ。あ、あれか、左側か、奥側の14とかの方。いや、14とか15の方やね。あ、オッケーオッケー。あー、まあでもちょっと手前に止めたら大丈夫じゃないかな。でもまた乗りに来るの時間かかるじゃん。俺が一応屋上で、うん、まあ屋上で撃ったら結構どんぐらい倒せるんだっけ。手前は大体いけるかな。飛行場の左側は処理できないか。あ、奥は14側は無理かも。それだけちょっとなんとなくお願い。 OK。 手前のやつ、手前の心だけ俺が全部やるわ。 OK。 了解。多分トラック裏やってくれたら、トラック裏に置いてトラック裏から殺せると思うよ。トラックの方も俺は全部倒してあげるよ。オッケー。じゃあ、あのさ、アンジョ、アンジョ、うん、一旦このアンジョのスパローの鍵をみんなに渡してほしい。あ、了解。もしもの時があるから。と、これと、オッケー、待った、ありがとう。もし現場でマスク外せたりしない？あ、いけるよ。オッケー、オッケー。多分誤射する。え、だって今日他にいないやん。いるわ、いるわ。います、います。ね、いるわ。オッケー。で、一応これみんなに渡しといて。これ、あ、これ、あ、これボス鍵あげたからみんなにあげれるか、S が。あ、お、あ、俺がすか。え、S があげれんの、これ。見えますよ。衛生外作業誰ですか、ちなみにこれ。俺やね。しまった、名前やべえ。なしまはいない？いないです。うん、これもさっき起きたとこ。ありがとう。じゃあ俺、出るのところかな。もう少しじゃないかな、でも埋まるなら。で、遊園中の状況は？ね、まだね、来てないよ。まだ行ったんで。ボートとか見えない？全然ボートの音がしたけど、まだ客船に近寄ってない。うんうんうん。そういえば、チオは？あ、起きてない、チオは。今日みんな何した？今日は起きて、クラフトとヘリの練習してました。あとはユニオンとかの復習してました。うん。クラフト、あ、クラフトスプレー。ユニオンと客船行きました。うんうん。あと俺ソロでアイリスと行ったから客船。あった。あ、それは全然余裕で行きました。
逆戦？はい、逆戦、あのアイリス今日1日目、1周目、1回目のやつすぐやってて、うん、人が1人欲しいって言ってて、うん、俺行きましたね。何で行った？え、9人ですね、全部で。成功した？成功しました。警察来なかった？警察でもちょっと遅かったですね。担当場所ってもう割り振られてますか？それともなんかもう一気にみんなでって感じ？一気にみんなに中入ってお金頑張って取ってすぐ逃げる感じ。了解っす。俺たちボス以外はあれかな、14側14側了解っす。いや、そう、空飛んでて飛行機の結構上に飛んでて、心がけに打たれないところまで飛んでて、はい、俺が前の処理終わったよって言ったら、そこから判断して降りてほしい適当に、飛行機のすぐ右側とか。あー、OK、了解。あ、でも、もう俺一応ヘルト乗って、側面からも一応処理手伝います。なるべく迅速に回るんですよ。あー、車のね。あー、OK、OK。あ、車のヘルとかの班が、トラック裏に行って、裏処理してほしいな、左側。あー、じゃあボスは正面入ってすぐのとこやるって感じですか？いや、そう、メイン走行上で全部倒す。じゃあ、OK だ、それヘルにも共有します。じゃあトラックラってあれですよね、10013と10012の間のこのモニオってやったとこですよね。あ、そうね、 OK です。あ、でもトラック側も俺が全部倒せるから、そしたら、あれだね、車でトラック裏つけて、そっから左側行けるから、うん、奥側、これ、OK。あの、ヘルの、どうだろう、ヘルの車にアイノルでいいじゃん。飛行機、空港内に運んでるわ、航空機、航空機ディーラーやからバレたな。ちょっといいと思う。リキジが来て、あの、飛行機がバレたっぽいっすよ。リキジ、空港内に入ったから注意。ヘルはなんでしてんの？近くにいると思います、たぶん。ヘルも一旦こっち来て。え、どこいました？18航空機大人気だな。ね。マジ、リキジとラダを、上持ってそう。航空機ディーラーいいな。バレてるんか。中手、何個あるんだっけ？ 6ぐらい取れるんだっけ？ 8じゃない？ 8 個ぐらいだった気がするけどな。8か。6か。まあでも取れた人から乗っちゃっていいかもな。最後余った人は、気合で。これ、辛いな。バレるの。いや、これ辛いね。うん、記憶から消してくれ。これは何て言うか、ディーラーだから許容しないことを祈るしかない。あ、え、バレました？え、だってもうヘリ湧いてるからバレてんじゃないの？じゃあ飛行機か。あー、そっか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 。見られた時点でもう、うーん、ブブブブ、いやもう、これにはタイミングしかない。おもろいですね、なんか、たまたま、そのバレ方おもろいね。たまたま、飛行機売りに来たら、でけえ飛行機やってバレちゃう。いや、これは、でも、みんなに共有しないんじゃね？しないと思う。さすがに。さすがにね。始まってもないのに。うん。開いてるだけでね。え？カニ、北所長って書いてあげる？北所長なの、これ。ん？北所長になるっすよ、カニになってる。じゃあ、衛星外なり上がりは誰や？あ、でもキーモンとか体験になってますよ。キーモン体験になってる。まあ、これカイでしょ。出す、これカイやらしてみよう。12。何してる？ディーラーの仕事？エボシカになる？そっからの説得っすか？そこは、これ私と安城さんが一緒に行くんだよね、ヘリで。うん。で、俺とヘル一緒に行こうかなと思ってるんだけど、どうだ？車で？で、あれ、タンク、なんだっけ、あの、トラックの裏まで走り抜けて、うん、心なきやる。オッケーオッケー、割と遅いからこの車、途中で撃たれると思っといて。そうだね、結構残ってもらえ、うん、ぶっちゃけいいし。うん、俺もいい、別に。処理、迅速にやるの優先で行こう。うん、運転席の方が撃たれるから S は大丈夫かもね。なんか頼め。ちょっとアンジュさん、アンジュさん。ん？これ本当に私が運転する？着陸遅いよ。ちょっと俺やってみるか。ディーラーの仕事やってる。どんな感じになり得る？じゃあなんか全然音沙汰がないんだよな。どこが行くって感じですかね。アンブレラとアイリス、合同。ああ、合同で。
で、11人だっけ。そうですね。もうその人数がこんな早めに全滅するのはさすがにないでしょう。やるのか心配になってきたぐらい。2時半だね、今合同だからすり合わせしてんすかね。やると思うよ。2時半ですよね、今。一応なんかグレーのヘリが 2回ぐらいうろうろはしてたんだけど、それ以外の音沙汰はないな。ちょっと離れたところで車乗せます。俺了解です。どこまでギリギリ待ちます、この時間。あっちも耐えてんすかね。あ、弱。40かな。40、了解。はい、チャイさん、ドンドン。えい、おー、あー、あー、誰来たぞ。ん、いや、S どかして、その隣の人。マッキー、一服してる。チル。めちゃくちゃ落ち着いてる。心強すぎて。あの精神欲しいな。しごろ。お、しごろ来た。うぃうぃ言うて。さすがにそろそろ、気にしますけどね。さすがにそろそろ始まるんじゃね。来た、ゴゴロ。ゴゴロ。ゴゴロって、強いの。ゴゴロは、次に6やで。それやったらまずない。あ、行くよ。あの、ちょっと寄ります。こういうことになろう。テストが1台寄りました。オッケー。スタートではないと思います、これ。オッケー。あ、スタートしました。来たか。行き始めました。ルルに説明をした。どういうことですか。あれ、後ろのヘリあっちや。みんな銃持ってない？怖いけど。俺運転すんの？俺爆発するよ。めんどいな。俺爆発させちゃうかもしれない。これさ、こんにちは。こんにちは。おはようございます。おはようございます。今日は嵐だね。今一応晴れてるね。今殺せばよかったの、ね、今。ちか。はいはい。任せていい？感じ取って逃げていきましたよ。俺だって失敗してるんだよな、さっき。そんなに客船の方向かったんすかね。あ、降りるところ指示して、私わかんないから。オッケー。行ける？わかった。電波とか1台。ヘリのシーカだろ。運転は俺が任せて。そこさ、猫マンゴーの車見えたら教えます。まあ、飛行ジャルとしてる。いいじゃない。インドリーです、客船。猫マンゴー見えたら教えて。了解。どこ、この辺、どこ、この辺、どこ、ミスターグも近くの方がいい。あの、いつでも入れる準備しておきます。魔法チャンヌはいる？今日います。今、作戦中？はい。終わったらいいや。終わったらすぐ連絡します。いいよ、ゆっくりして。入ります。いや、窓了解ですね。コマンゴー探してます。まだっぽいね、でも、あの、あ、もうちょっと左行った方がいい。ここ、心なきに撃たれるかもしれないんだよ。左？一旦まっすぐで。まっすぐ、はいはい。うん、ここ？もうちょいまっすぐ行っていいんじゃないかな。一旦この辺で。ここで降りればいいってこと？うん、降りるんじゃなくて一旦ここら辺にいよう。降りるのは、うん、真後ろの殲滅してから、そう、殲滅してから場所決めるから。今あれだけど、飛行機でかいのあったじゃん、ジェット機みたいなやつ。あの辺の周辺。ただ早く行っちゃうと、その心なきが撃ってくるから。それをボスがやってくれるのを待つ。一旦ここら辺で止まろう、止まろう。今日はまだ始まんない。戦撤退しました。なんて？戦撤退しました。終わってます。じゃあ、どうします？もっと待つか、じゃあ。ギリギリで行こう。34分なんだ、これ。オーケーっす。一旦みんなあいつ帰ろう。じゃあ、あっと帰ります？帰るよ。オーケーっす。これ本当の本当？どういうこと？本当の本当って。え、アジトに帰るって冗談？本当？アジトに帰るって言ってた今。うん、アジト帰るんすか？帰るよ。帰ってる。帰ります。どっち？本当に帰る？うん。オッケー。ちょっとアジトさして、みんなさ、ポーカーフェイスが上手すぎてガチか冗談か判断つかないんだけど。わかる。夜も帰っていいよ。はい、帰りま
ここにヘリ止めんの？そう。え、アジトって言ってなかった？え、ヘリ止められる？アジトに。一旦これガレージしまった方がいいかなと思って。オッケー。アジトに止めた方がいいかな。アジトの屋上に止めた方がいいってことかな。え、どっち？聞いて。アジトの屋上に止めた方がいいですか？え、札いるね。あ、いる。ヘリポート周辺チェイスしてるのかな？警察がいます。あれ？みんな捕まったとかないよね？さすがにないと思うけどな。なんか無線なくない？ね。どうする？一旦アジトの方行ってみようか。あー周辺危ないな。あの辺なんかいるな。いるよね。うん。なんか追っかけてる？ぽいね。サイレン鳴ってるから。オッケーオッケー。みんなの無線がないの気になるんだけど。一応飛行場やるのはバレてるからさ。逆戦はほぼ終わった感じでしょ。逆戦はもう終わってます。なるほどね。で、外の方で結構警察集まってます。やるんかね。3時以降になっちゃうのかな。3時以降やっちゃダメだから、うん、一旦屋上に止めるか。うん、ヘリ頑張れ。うんうん、ちょっと待ってね。これでもうちょっと前か。はい、あそこの出っ張り当たんのかな。ナイス。はい、これ降りちゃうと登れないか。ここ行けるか。みんな今作戦会議中かな。え、でも、ボス一人じゃない今。あ、ガソリン入れてるっぽくね。え、あのヘリガソリン入ってる？普通に、あいつの前にいるよ。うん、入ってるよ。あ、中入ってた。え？うん。ガソリン入れてるね。うん。まあ、ここ戻ってこれるか、普通に。戻ってこれるけど、ちょっと時間かかっちゃうかな。作戦のことだったら、無線で言ってくれるんじゃない？そうね。もしかしてヘリに苦手意識芽生えちゃってる？芽生えてきてるね。だって買って爆発今日水没でしょ。確かに。うん、練習しなきゃいけないけど、ちょっと本番は無理だわ。めっちゃ緊張する。本番じゃなくて失敗してるからね、ずっと。そっか。うん。あと私頑張るよ。ここはちょっと頑張ってほしい。逃走の時だけちょっと本当にどっちがとか譲り当てしてる場合じゃないから、乗っちゃったら頑張って。運転席側に。OK？息は頑張るから。なんで無視すんねん。いや、今雨で聞こえない。全然。逃走こそチェイスになるけどね。もう。ヘリで。着陸が苦手なだけっしょ。まあ、確かにそうか。着陸か。チェイスはいけるか。飛び立つのは別に、うん。確かに。そうだよ。私ができたんだからできるよ、安城さんなら。いや、まあそれはそうなんよ。そう。確かに。なれるとこ。あ、今帰る。それはそうなんよ。そうだよ。うん、確かに。メンタル、メンタル、メンタルで負けたら負けちゃうよ。確かに。頑張れ、大丈夫だよ、安城さん。そうだよな。俺、できるよな。できる、できる。よし。じゃあやってみる？急に聞こえないふりするやん。いや、雨であんま聞こえない。マジで。あんま？ボスかっこいいよね。ね。強そう、歩いてるだけで。強そうだよな。大物感すごくない？ね。電子番号教えて。これもしさ、うん、このままやらないで瞑想ってなったら、マジのガチのヘリ練習する？一緒に。まあありだよね。でもさ、一個思うんだけど、お前運転練習した？バイクとか。バイクはね、してる。車は、その速い車がなくて。なるほどね。あ、ハイドアウトガレージ買った？買ってない。今日買おうと思ってたんだけど、うん、前にあとブラックマネーもやりたいし、クラフトもやりたいし、ネリネリもやりたいし、やりたいこといっぱいなんだけど。そうだよ。夢の世界がさ、すごいんだ今。忙しいんだ。うん、夢の世界今すごいよ。まあ、それはしゃあないよな。刻みスケジュールだよ私。それはしゃあない。マジで、まあ教えれるから、もう俺あの復習も兼ねて教えるよ。うん？うん。いや、運転じゃなくて、薬とか、それこそ、あのブラックマネーとか。うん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 。え、っていうか、ブラックマネーに関しても、まず、あれをやってないでしょ。とりあえずさ、うん、なんかもう、やらなそうな雰囲気だから、降りとく。そうね。まあ、最後、相番でやって次第さ、ごめん。まほちゃん、以上教えて。はい、305です。305ね。あ、僕が相番っていう6歩作るわ。はい、ありがとう。困ったね。これが、客船の再分配。ありが
がとうございます。ここで工場はなしで。了解。はい。聞きました。パン。4人乗り用のヘリ買ってこようかな。おお。道具片付けよう。やっと帰る。行かないみたいだから閉まっちゃおう。けーい。じゃあこの後うん。薬のやつとかやる？薬、そうだ。何やりたい一番？練習と何やりたい一番？一番やりたいのは、うん、まあオールインに、オールインのメリットになることかな。聞いてみたら？それ、ボスに。ヘロン先輩。ん？五段目の右側にあるなんか赤いやつ、急に自分の中に入っちゃってここに置いたんですけど、置き場所違ってたら置き直してもらっていいですか？一回見ていい？はい。赤いやつ場所とかなんだろう？スプレー、やろう。ないけど、うん、ウィンドリーとサブローだけだった。客船を片付けた形にはなっちゃうけど、うん、あの要は向こうが損するだけだから、飛行場だと思ったら飛行場じゃなかったってなる方がいいかもね。うん、そうね。ええ、ちょっと考えたら、エサスうざいから、ヘル59にあっちに通じ出してあ、了解です。じゃあ、エスタックちょっと今日は寝ます。近づけばいいんですよ。おやすみ。おやすみなさい。近づいて去っていく。ちょっとだけ倒して去っていく。でも、あれどの時点で通知鳴るんだ。いや、やっぱなしでいいか。え、ヘル。はい。通知出さないで。もういいや。あ、了解です、了解です。まあ、持ってることをバレない方がいいか。うん。アイスラボ分かってたらいいな。飛行、飛行場バレても、飛行場バレたら行かない場合もあるよって。うん。確かに。あ、今度ね、ユニオンとかも最近バレて、なんか貼られてるみたいな機能を持ったから。会計してるからさ。うん。で、飛行場ってすぐバレるじゃん、飛行場来たら。確かに。あれは、ちょっと、どうしようもないな、今。航空機ディーラーに警察がいるから、今後もそういうケースはありそうだ。まあ、どの道路も通知出した。実際、一応、あの国内機に話しかけないと、ミッション受けるか受けないかも分かんないからさ。うん。もうしょうがなくね、これ。おやすみ。おやすみ。うち、キツネの面多いな。ね。あれ一緒じゃない二人。みんなキツネの面や。僕なんだけどな、一番それにキツネの面かぶってたの。あの、髪の毛バックなんですか。そうそう、もうないよ、あれ。消したよ。本当ですか？見たかった。あー、懐かしい。まだね、個人だった時代やね。そうだそうだ。中国ドクター K の銃撃たない人だったんだよ、昔は。ドクター K。 そうなんすか。そうだ、助けてもらったな、空母。いや、空母に助けてもらったんだよね。うん。でも俺、あれがナシマさんと知らない時にそれを見て、あ、こんなキスの目あんねやと思って僕選びました、実は。ドクター K の格好してるか。ションリーダー。いや、このキツネの目があること知らなかったからな。うん、暑いね。え？何する？コンビニとか。13分。僕は…ちょっと俺は一旦夢に帰るわ。あ、了解。僕が帰ってきたのに？うん、ちょっと、あの、夢のね、スマホ音ってやつがめっちゃ振動してんだよね。怖いよ、うん、何かの催促をされている。怖いよ。何かだな。だから、これ消えるよ。消える？うん。元気でね。待ってよ。嬉しい。寂しいな。寂しい。寂しいな。寂しい。寂しい。いや、消える前にさ、消えるんだったら、あの、ギャングプロちゃんと渡して消えてほしい。ちょ、待って待って、消えるの度合いが違う。ちょ、そっちじゃない？もう、力が。ずっとじゃないんだ。一旦寝るだけ。ああ。びっくりした。ちょっとお休み、お疲れ。おやすみなさい。頑張ってください。